9分でわかる手取川の戦い。4、対立する中、七尾城内で疫病が蔓延し始めました。疫病が蔓延し始めた七尾城内では大量の死者が出ます。最悪なことに、畠山氏当主も疫病で死んでしまいました。それでも織田の援軍を待つ綱面に、継光はもう限界。1577年9月15日、綱面は新上杉派に暗殺されました。そして同日に継光は謙信に七尾城を明け渡しました。難攻不落の七尾城、あっさりとした陥落でした。